ったく、ファングは何を考えているのかわからぬ。今日この時間、この場所へ絶対に行けと言われたが、あれはどういう意味だったのだ。やめてください。この声は。いや、話して。だだこねてんじゃねえよ、お嬢ちゃん。そうそう、黙って俺らの言う通りにしな。じゃないと痛い目に遭っちゃうよ。そんなの嫌だろ。やめて、マレク。エミ、貴様ら何をしている。殺してやりたいところだが見逃してやる。剣の錆にするのも惜しい。早く失せろ。クソ、覚えてろよ。お兄ちゃん。エミリー、まさかファングはここでエミリーに会えると分かっていて、あのようなことを言ったのか。お兄ちゃん、会いたかった、会いたかったよ。エミリー、すまない、辛い思いをさせて。しかし、なぜこんなところに。ドルファから連絡があったの。お仕事中にお兄ちゃんが行方不明になったって。もし私のところに来ることがあれば連絡してほしいって言われたわ。でも待っていても帰ってこないと思ったから自分で探しに来たの。そうか、ドルファが。ねえお兄ちゃん、一緒に帰ろう。また一緒に暮らして一緒に桜を見ようよ。すまないエミリー、私にはなさねばならぬことがある。まだ帰ることはできない。ドルファのお仕事じゃないのよね。ああ、ドルファとは縁を切った。いいかエミリー、ドルファには気をつけろ。あの会社は危険だ。でもお兄ちゃんが行方不明になってお見舞い金をたくさんくれたのに。奴らの施しは受けたくないが、エミリーの生活を考えるとありがたい。腐っても善良な大企業という体面は保ってくれたか。お兄ちゃん？いや、こちらの話だ。とにかく私はまだ帰ることができない。お前一人で帰るんだ。まだってことはそのうち帰れるのよね。ああ、きっとな。わかった、待ってる。だからお兄ちゃん、このお守りを受け取って。こんなものは。いらないなんて言わせない。今度こそ受け取ってくれるまで帰らないから。仕方がない。お前の頑固さは誰に似たのだろうな。自分ではお兄ちゃんにそっくりだと思うけど。頑固はお互い様か。道中気をつけて帰るのだぞ。さっきのような輩が他にもいるだろう。大丈夫よ、護身用のドルファ社特製ハバネロスプレーを持っているから。さっきの人たちにももう少しでお見舞いしてやろうと思っていたの。そうか、それは頼もしい。じゃあ私行くわ。お兄ちゃんも必ず無事に帰ってきてね。ああ、約束する。